こんにちは、レオです。はい、お待ちかねのね、ソソバイフーミー買ってきました。何を選択したかと言いますと、スキンケアはね、モイストトリートメントローション、そしてパレットはね、言ってたね。はい、アンダルシアブルーですね。そして、こちらもね、迷ったんだけど、迷ってね、やっぱりね、ブルーベリーシロップ、オールデイリープ&チークスティックね、買ってきましたので、レビューしたいと思います。じゃあ始めるぞ。なんか当たり前のように始めてしまったんですけれども、そもそもね、ソソバイフーミンって何のブランドかって分かんないですよね。ソソバイフーミンというのはね、フーミーで有名な猪狩忍さんというね、メイクアップアーティストさんの新しいね、ナチュラルオーガニック系ブランドとしてね、今日発売されました。普段だったらね、フーミーとかベイビーミーとかを購入できるね、猪狩忍プロデュース公式オンラインショップだったっけな、で購入することができるんですけれども、今回はフーミーだけではなくてですね、セルウォークとかトーンとかね、スナイダービューティーとかをやっているマッシュビューティーラボとの共同開発ということでね、発売されるのが、メイクアップキッチンとかコスメキッチンになります。レオはね、メイクアップキッチンでね、先行で購入してきましたが、まあ、本発売は4月下旬になるのかなっていうふうに思います。まあね、普段フーミー、まあフーミーといってもレオはもうフーミー古参になってしまいましてですね、もう2年前は全部買ってましたけれども、ちょっと最近いろいろありまして、まあ、それもね、なんか卒業動画を出しましたので、まああんま楽しくないと思うんですけど まあとにかくね、好きだったね、フーミーの香りがしたので、ちょっとね、新しいブランドに手を出してみた。かつ、そもそもスナイルビューリーとかね、セルフォークとか、マッシュ系のブランドは大好きなので、まあ買ってみたですね。ではレビュー始めるぞ。ちょっと近くで撮るので、撮り忘れちゃったので、ね、使った後で汚いんですけれども、撮りました。フーミーのアイシャドウパレットとね、比較するとめちゃくちゃ似てるんだけど、微妙にね、サイズがね、違うんだよね。ちょっと長いですね、今回のマルチパレットの方が。付属のブラシはね、アイブロウパレットのものと一緒でしたね。Taking you in this moment, come get close like your own name. Read your aura, you want more of all this love, you'll be your name. Release all of your burdens, it's been me, you'll be searching. Take a load. はい、実際塗ってみるとこんな感じですね。眉毛の方はブルーを、眉頭の下の部分と、あと眉山のね、上の部分にこう影入れて、まあその説明後ですると思うんですけれども、入れて、そして右上のブラウンでね、まあ、全体的にね、作ったっていう感じですね。で、アイシャドウの方は左下のね、白のカラーを全体的に入れて、二重幅にブルー、そしてライン使いとして、ブラウンを入れて、一応ね、目頭側にね、ピンクを入れてみたんだけれども、若干下まぶたのね、ところがピンクっぽいなっていうのがわかるかなと思うんだけど、まあ発色は薄いよね。次はね、全体的にピンクの右下のね、バームを塗っていました。まあこう見ると、こうツヤ感が出るグロッシーなね、
ルックに仕上がりますね。なんかあのベースとしてのクリーム、アディクションとか出してるものよりはもうちょっとグロスっぽいワセリン感があるようなバームになっております。でまあ下まぶたにねブルー入れてみたんだけど、やっぱりねちょっとグレーっぽいような発色で、どちらかというとあのビセのねあのニュアンスマットクリエイター、あの RT のハンサムレッドのグレーにちょっと近いような発色で、ブルーかーって感じではあります。一応ねバームがリップにも使えるということでね塗ってはみたものの、まあツヤが出て発色はないかなあまり。次にねあのブルーについての話をしたいと思います。今ね下にイエローベースメイクと右がねピンクベースメイクと書いてあるんですけれども、今までのルックはね全部 RMK のフローレスカバレージのねあのファンデーションの100番だから結構オークル黄身系のねあのファンデーションであのやっていたんですね。というのもちょっと花粉でねひどくて、もう今回の動画もちょっと鼻声なんですけれども、あの赤みがひどいのであのイエローをね使わざるを得なくて、あのイエローで作ったんだけど、やっぱりねイエローだとこのブルーの発色があまり綺麗に出ないっていうのもあちょっとあるのか、いやでもなんか粉質自体がちょっと色が出にくいなっていう風に感じたので、ちょっと試しにねアンプリチュードのクリームファンデーションの P20 番のピンクが強い方をあの塗ってみると、やっぱね右の方がすごい綺麗にねブルーが発色するかなっていう風に思いますので、まあ、こちらパレット使うならねピンク系のベースをねおすすめしますね。まあなんかこう見るとね目閉じてみるとやっぱりねあの色調あのカラー調整っていうのは結構ね重要だよね。はい、左のねフーミーのヌメリップレディッシュブラウンと比較するとサイズもちょっと大きめでね、あの違いを感じますね。装置もこんな感じでね、あの均一にね今回の方が塗れるような気がします。はい、実際塗っていました。ヌメリップより全然使い心地が良くてサラッとしていて薄膜でね、あのちょっと作りがいいなっていうふうに思いましたね。でチークの方に使ってみるんですけど、正直こちら別になんかチークに特化したっていうよりもなんかルージュをただ単にチークに使っただけなような感じがします。はい、それではレビューしていこうと思います。まずは化粧水の方ね、こちらはねまあコンパクトサイズで普通のフーミーのねモイストローションとかモイスト VC ローションに比べてやっぱとろみ感があってね、あとこういうちっちゃめのサイズになっているので比較をするとフルボトルだとねこういう感じで、あのモイスト VC と並べるとねこんなんで、でモイストローションの方は私がねもうちょっとこのミニっこサイズしかないので、まあ、サイズ感はねこういう感じで、まあ、手のひらに入るようなね、はい、ちっちゃめのボトルになっております。使い心地はねフーミーの方は割と水っぽいサラッとしたようなテクスチャーで、なんだろう、本当洗顔した感じがするんだけど、これは本当ちょっととろみ感がある一般的なね化粧水っていう感じで、まあ、あのオーガニック系のねあの特有のなんかこうオイルのね匂いがする、でもそんな強すぎないって感じで、まあ使い心地はすごいあの気持ちいい感じでしたね。まあフーミーの慣れてるとちょっととろみ感を感じるけれども、それでもベタつく感じもなかったし、まあ、ちょっとねしばらく使い続けようと思います。化粧水のレビューってねちょっとね一回でわかんないから、まあ最初のねつけ心地はそんな感じで、まああのモイストローションの方は割とねそれだけでも結構保湿感が高かったんだけど、こっちはまあ保湿とろみ感がある割にはやっぱこの上からクリームとか塗らないとなって感じだし、特にね今乾燥してますから、まあそのような使い心地でございます。で問題ですよ
いやーね、どっちから行こう。まあ、まだいい方からって言うとね、どういう感想を持ったかっていうのをね、分かってしまうと思うんですけれど、こっちね。まあ、どっちから行こうかな。悪い方から行こうかな。まあ、今回、結構マルチユースを、というのにね、フォーカスされてるっぽいので、まあ、こちらね、リップ&チークということになっておりますが、正直こちらは普通の口紅と捉えた方がいいんじゃないかなっていうふうに思います。本当ね、口紅としてはすごくいい商品で、こう、フーミーのね、ヌメリップよりね、全然桁違いにね、やっぱり、この、薄さというか、この透明感とか、唇の質感っていうのが、こう、あっちのヌメリップに比べてちょっと軽いつけ心地なんだけど、こうプルッとするような感じで、ちょっとやっぱデパコス感があるようなものになっております。ヌメリップの方はね1300円ぐらいだったっけね。まあ値段相応というか、ちょっとティントも入っていて、年齢層もちょっと低めかなっていう風に感じましたけれども、こちらの方は本当大人っぽい、特にね、レオが選択した。これ迷ったんだよ、青みピンクが、青みパープルがあったので、そっち、普段だと買ってしまうんですけれども、なんかね、使い心地がセレブウォークのアラウスリップ、あれに近かったので、まああれでプラムとマスタード買っちゃったし、ってことはブルーベリーシロップかなと思って、これをね、選びました。まあ本当ね、アラウスリップ好きな人はこっちの方がまあ比較的安いのでね。まあすごいね、唇の質感綺麗なんだよね。こう、ツヤツヤしすぎず、自然な感じで、こう、大人っぽいこのカラーだし、これはね、結構、このルージュとしてはすごいおすすめなんだけれども、まあ、マルチ、オールデイリップ&チークスってことで、チークって、頬紅に関してはね、なんか、別に、悪くはないんだけれども、こうただ単に口紅を、チークとして使ったっていうような印象で、こう、チークとして特化してるとか、なんか、こう、マルチ感はなかったな。普通に、なんか自分でレオも結構、RMK のね、マートルリップとかを、こう、ちょんちょんって指でね、唇の上を指で伸ばした後の残りをね、こう、チークに乗せる感じが、好きなんだけど、そういうような感じで、なんか、こう、フーミーの昔あった、そうか。この間ね、アウトレットでまた買い足したんだけれども、こちらディーバね、このマルチグロウスティック。これとはね、本当違う感じで、こっちは、はい、ディーバなんですけれども、やっぱりね、チークとして使ってもなんか変にならないというか、この顔のベタつき感っていうのがないように、こうサラッとしたフォーミュラー。で、口紅につけるとやっぱりね、そのサラッと感がちょっとセミマット感もあるんだけれども、こっちの場合やっぱりこのツヤ感が残るっていう面では、そのチークとしてね、このツヤっぽいチークを作るっていうのは、いいんだけれども、まあ、特化してるかって言われると、別になーって思います。比較だとね、ヌメリップでも実際ちょっとチークっぽく使ってみたんだけど、ヌメリップのと比べると、こう伸ばしやすいというか広がりやすいかなーっていう風に思ったけれども、正直やっぱりジル・スチュアートで出てるね、ブルームドロップとか、あと、まあ、おさじのね、マルチ、あれフェイスカラーか、と比べて、やっぱ唇フォーカスで、なんかチークを二つまたがってリップ&チークですって言えるような商品なのかなーっていうふうに思いましたね。だから、まあ、唇としては最高なので、こちらね、ぜひ4色あるのでね、いろいろ見てみてください。ということでね、スティックについてはここまでにしておきます。問題はね、結構高かった。3400円ぐらいしたんだけど、いや、もっとかな、3700円くらいしたんだ。はい。こちらのね、パレットね。これがね、割かし残念だった。まあ、普通に、フーミーの、こちらのね、これはピンクピンクがアイシャドウパレットの方がね、
クオリティが高いよねっていう感じですね。ほんとね、やっぱナチュラルコスメ特有のあの粉っぽさっていうのが出てしまっていて、やっぱりナチュラルコスメって結構いろんなカラー出すんだけれども、もうね、期待してるブルーがね、ほんと貧しいっていう感じで、なんだろうな、これフーミーのこれで出てたら超良かったのになっていうような粉っぽいフォーミュラでした。やっぱりどうしてもね、なんかと粉飛びしやすいようなフォーミュラだし、こうしっとりしてないってまではいかないんだけれども、こうフーミーのとかベイビービーとかが出してたこのシングルでのこのパフォーマンス、あのまぶたに乗せた時にその一色だけでこう、特にね、あのフーミーのコスメっていうのはこうレオみたいにね、この色調沈着が結構あのしてる、こうくすみ、肌のくすみがねある人のにすごいね合ってるようなフォーミュラで、本当にこうくすみと合わせた感じの色合いがこういいっていうブランドで、レオは本当にその点がねフーミーの好きだったんだけど、今回のソソバイフーミーのこのね粉質っていうのは、正直青を出すためには本当アイプライマーやったりファンデーション重ねつけてこうくすみ感をね消してからじゃないと楽しめないような感じで、普通のくすみの目にはなんか本当泥っぽいグレーブルーであんまり綺麗じゃないし、こうなんだろうな、フーミーのシングルが、シングルというかこうベビーミーとかの一色が、あの作り出したこの凹凸感っていうのもないし、すごい平べったいような感じになってしまいますね。やっぱりこのグレー感っていうのがくすみ感出すから、普通のフーミーのフォーミュラだったらそのくすみ感というか、あの誤ってこう凹凸感が出るんだけれど、もう出ないんだよね。なんか粉っぽい感じでさ、平べったくてさ、白っぽいんだよね。それがねめちゃくちゃ残念だね。こちらのねブラウンの方もやっぱり締め色っぽいカラーにはなるんだけれども、すっごいね灰っぽい感じ、このほんと白っぽくてあんま全然良くないね。ほんとね、使い方次第っていうよりも、こうなんていうかね、これアイシャドウパレットじゃないなっていう感じですね。こちらね、逆に言うとね、アイブロウパレットとしてはね、すっごいいいなっていうふうに思いました。フーミーのアイブロウにね、慣れてる人ならね、もうこちらのね、いつものブラシだから、もう慣れてるっていうのもあるし、このパウダー自体が、レオがね、前、いつかの動画でスナイデルのね、シルキータッチアイズの04番を使って、まあ、それがね、ブルーとグレ、こう、ほんとこの2色みたいなパレットなんだけれども、それでアイブロウを作るのハマって、って話したと思います。そう、やっぱね、アイブロウだねこれね。こちらがね、この眉、レオはねほんと太眉で、毛並みもしっかりしてるので、ちょっと付け足すだけでいいタイプなんだけれども、この濃いカラーがこうコツくつけすぎず、すごいこの地毛に馴染んでくれるようなカラー、そしてブルーがね、このスナイデの時の話したんだけれども、こう眉毛が太いとこうこういう濃いカラーでね、こうラインを作ってしまうとね、ほんと太い眉になる。逆に真ん中だけね、こういうカラーを入れてしまうと、逆に細く見えるんだよね。それもね、ちょっと、なんかいい具合にいかなくて、いろいろ研究した結果、ブルーのアイシャドウとかを使って、こう、眉の縁、特に、眉頭の下と、レオは眉山の上の部分、こちらの青、こういう青をね、入れていて、そうするとすごい、こう、輪郭がしっかりするんだけれども、眉毛がめちゃくちゃ、こう、浮かずに、逆に細くも見えず、いい具合にいくので、こちらのカラーは良かったね。そしてね、こちらのハイライトっぽい、まあ、ハイライトカラーも、これもね、チャッチいんだよね、正直ね。わかる？この、
セザンヌのね、シャドウにありそうな光沢感でね。まあ、こうやって馴染ませると、やっぱりなんかナチュラルコスメだから、こう、ツヤ感っていうのは綺麗なんだけど、正直使っていてウキウキしない、3700円出した甲斐がないようなね、感じで、ちょっと半には出てますね。はい。だから、でも、これをね、眉山に、眉の下とかのね、眉ハイライトとして使うと、まあ、綺麗な光沢感が出るので、まあ、そういった意味では本当にアイブロウパレットとしてはいいかな。そしてバームの部分ね、こちらはね、ほんとクレヨン臭。あ、言うの忘れてた。さっきのね、こっちの方、これもね、ちょっとクレヨンっぽい匂いがするんだよね。まあ、使うと別にいいってなるんだけど、最初塗った時クレヨン感を感じました。海外コスメのよくあるよね。で、こちらのバームなんだけれども、ほんとなんか色が出ない。こういうねところだといいんだけど、特にレオはねアトピー派だったし赤みが出るからね、どこにもいなくなるし、口紅に使ったとしてもこうリップクリーム塗ったくらいツヤ感が出るだけ色が足されたっていう感じはない。で、まあ目に使ってもいいけれども、正直ベタつくというよりはね、やっぱこういうバーム系のデパコスのものに比べると、すごいこうただバセリンに色素を入れたような感じで、なんとなくね、頼りがいがないような感じ。こういうのって大体さらっとね、するタイプが多くて、逆にこのツヤ感がね、めちゃくちゃ残るから、ありっちゃありかもしれないんだけれども、正直レオはなんかこれマルチパレットかっていうふうに思っておりますね。まあ、おすすめはしないね。やっぱ3700円は高いし、なんかナチュラルコスメ好きだったらまだワンチャンって感じだけれども、風味好きが手出す、特に風味子さんが手出すものじゃないなっていう風な感想ですね。ちょっと残念だったね。これ買うんだったらさっきのねマルチバームのね青紫の方買えばよかったなって思うぐらい、これはねなんかマルチになりきれてないっていうような感じがします。だってなんかね、こうフーミーのアイブロウリニューアルしてね、マルチになりましたけれども、あちらのアイブロウの方がよりなんか彫りが出るし、このツヤ感というかね、こうサラッと感が出るような感じで、あちらの方がまだマルチだったような気がするね。こちらなんかもう弱い、めっちゃ弱い。そうだな、こんなね、よくないね。もう最近の動画、特にフーミーの動画はね、あんまり良い評価はしていないんですが、まあ、今回ソソバイフーミーということで新ブランドですけれども、って感じかな。まあね、正直動画見てないんだよね、レオはね。なんかインスタライブやってたらしいんですけど、最近本当ピガリさんのインスタライブあんまりちょっと見る気になりやすい商品だけ買ったんだけども、ちょっとまあ使い続けてみようかなっていうふうに思います。ということで今回はね、ピガリさんのね新ブランドソソバイフーミーをね先行でメイクアップキッチンでね買ってきましたので、そちらのね紹介動画でした。チャンネル登録お願いします。グッドボタンもよろしくな。以上だ。